ますよ。はい。お、いいじゃん。あったかい。これめっちゃあったかい。危ない危ない。分かってるそんな。はい、できました。めっちゃ綺麗。日本一のショッターポイント。結構登る。段差が大きいぞこれ。高い高い。到着多分。おお、よいしょ。1664メートル。おお、すげえ。テントが、あ、ちょっと見えない。わからん。うん。見下ろせる。ああ、見えるか。おお、いいね。行き止まりだったりして。あ、道に出た。これ道路だね。昨日は見なかった。お、これも街見えるじゃん。あ、いた。いたけど、ちょっとレンズが見えるよ。すごいな。
よいしょ。3センチ。少な。そんなことない。違う、2人分だから。やばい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 。一気に静かになった。全部入れるね。あ、いいよ、バーってバーって。いいよ、バーってそんな。あ、いけるじゃん。いけるね。どうなる？はい。怖っ。いくよ。あ、結構ギリギリかも。うわ。結構ギリ。出るかな、一気に。いい。うわ、めっちゃ美味しそうじゃん。重っ。めちゃくちゃ重いわ。はい。パセリも黒い。これぐらい？うん。いいじゃん。あ、でも1台来てるわ。来ると思うけど。ほら。あ、下がってくれそう。どこまでと下がってくれるんだろう。結構下がらせちゃう。あ、できる。いけるんじゃない？いけそう。なんかこの辺の人なのかな。うん。あ、来てる。え、何やろ。ウラルだ、ウラル。すげえ。ラッキー。あ、来た。え、やば。ちょっと待って。うわ、ギリ。あ、オッケー。あ、こう。オッケー。あ、来てる。来ちゃったよ、この人。確かに。よいしょ。いるでしょ。いけるっしょ。ケイはいけるよ。大丈夫だよ。いけるでしょ。
問題はこちら側。 OK。 おーナイス。あ、いいよ、寄れるよ。 OK。 テスト会議。大丈夫か大丈夫か。テスト会議。プツプツプツなんであ、車止まってる。なんかパカパカしてる。何だっけ。あ、なんかちょっと止まれ止まれって言ってる。止まれって言ってる。止まれって言ってる。待って。止まれって言ってる。パカパカしてたって。これ行ったらいけないんじゃないの多分。めっちゃ詰まって立ち往生してるみたいな。あ、事故ったとか。あ、えああ、手伝えるか。大丈夫ですか。手伝います。いいですか。いいですか。あ、大丈夫ですか。大丈夫だって。あ、あ、いいですか。いいですよ言って。大丈夫ですか。上がんないからもう。あ、ちょっと。もう一回掘るしかないそこ。あの人たちうちらと同じとこにいた人だよ。一番奥。結構前に出てったけどね。ああ、一番右の人。一番右の人、赤いテント。マジ。この人たち助けてくれたんですか。来てる。あ、いいよ。結構下がって余裕あるよ、ここ。よいしょ。オッケー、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 オッケー。あ、まだ来た。なんか来そうだね、結構。あ、来た。あマジか、もう下がってくれ。いけそう。やばい。あ、左オッケー。あ、もう一台来るか。あ、左オッケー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 、オッケー。はい、どうぞ。ギリ。これ止まっちゃう。あ、これ止まる。オッケー。やばい。いいよ。あ、でも寄ってくれてるからうちら行っちゃう。結構乗り上げてくれたね。いけそう。あ、いいよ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 。うわ、ギリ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 。オッケーも。オッケー。あ、いいよ、オッケー。やばい段差が。うわ、やばい段差が。結構戻ってきたんじゃないこの雪崩。